田辺啓二の音楽をいっぱいいじっちゃうぞビデオズ。ビデオズ。じゃーん。あれ？なんかノイズ乗ってない？やっぱそう思います？ああ、乗ってるよこれ。どうします？うん、じゃあピアノとギタートラックソロで聴いてみようか。じゃーん。ああ、やっぱり鳴ってるね。あ、ギターとピアノが同時になるとノイズっぽく聞こえますね。ああ、そうか。まあでもこのままでいいんじゃないの？いつかね。はい、はい、はい、じゃあこのままで。はい。田辺さん、え、な、なに？なんか SNS でやっぱノイズって思われてました。ガーン。田辺啓二の音楽をいっぱい言っちゃうぞビデオズ、こんにちは、作曲家の田辺啓二です。いきなりの茶番で始まりましたが、今回は、先ほどの、ね、漫画の作者である、ミュージシャンの、ヒロヒロヤさんにお越しいただきました。ありがとうございました。どうもー、久しぶりです。だいぶですね。はい、なんで呼ばれたかって多分思っちゃったりもしてるのかもしれないですけど、はい、いえいえ、あのね、あの漫画もう多分でミュージシャンだったらみんなあるあるの話をね、綴った漫画で、はい、多分みんな知ってると思うんですよ。もうツイッターやってるくらいのね、こうですね。ね。今日は特別編ということで作ってきていただいてありがとうございます、ね。いいいい、はい。音楽の原体験。はい。もともとは楽器は、もう本当の最初は4歳からピアノや、はい、始めたんですけれども、はい、割とまあすぐやめちゃって、はい、で、その後は、小学校の時僕ドラクエが流行ったんです。はいはい。でそれをピアノで弾くっていう、ピアノを弾く、ダンジョンの、はいはい、をピアノで弾くっていう、はい、でもまあ遊びでなんです。じゃあそれはテレビこう流しながら、あ、こうだから、あ、来た来たみたいな、あ、そんな感じ。ああ、で、で中学1年生でブルーハーツが流行ってた、はい、でギター始めまして、はい、なので、でそこからずっと10代の頃はまあほぼギターを弾いてたんですけど、はい、でギター、あ、でも一方でその洋楽を聴くようになるんですけど、うんうんうん、オルガンの音にすごいハマったんですね。まあ、なオルガンの音いいなみたいな。そうですね、はい。じゃあそれはそういうなんかシンセオルガンみたいなの買ったんですか？なんか、いや、もうオールインワンの、うん、まあ、すごい安いキーボードは一応あ、うん、買ってもらったんですかね、うん、親に、うん、なんであって、うん、って感じで、まあ遊びで弾きつつ、うん、でもメインはもうギターね、はい、ギター、そのまあギターで、じゃあ、まあ、まあ高校なりとかバンドをやったり、はい、軽音とかやってて、はい、で大学でまたやるんですか？軽音も軽音楽部入って、うんうん、はい、でそこでキーボードにまあ途中でコンバートするんですけど、あ、それはまたどうして？なんかまあ本当あるあるで、はい、あのギタリスト多いじゃないですか。確かに、まあほぼほぼ多分軽音ギタリストですよね、はい、うん。もうそんで、で僕キーボードもちょっとは弾けたんで、うん、でキーボードちょっと弾けると、うん、あの要請も来るんです、ね、確かに確かに、そのあのバンドやりたくてキーボード弾いてよ、はいはい、でまあ僕もまあやってるうちに、うんうん、である時ドクター・ジョンのコピーをやりまして、うんうん、大学の、うんうん、すごい楽しくて、うん、まあ、音楽そのものも好きだったんですけど、うんうん、なんかこれはもうギターより楽しいなと、うんうん、なんか、はい、はい、って思って、で、でもう割と僕の中で一大決心だったんですけど、うん、ギターじゃなくキーボーディストになろうと、うん、あのプロとかではないんですけど。なるほど。じゃあまあそのプロにならないんだけどキーボーディスト、まあそうか、ずっと長年ギターやってきたけど、はい、ちょっとキーボードやってみようとなったんですね。はい、はあ、ヒロさんは、はい、そのじゃあ大学の時でさえプロになるつもりはあまりなかった。はい、あのそうですね、大学が、あのオールドロックを愛するサークル、オールドロックを愛するサークル、なのでプロになれないじゃないですか、そんな音楽性を持ってたら。確かに確かに。だからうちのサークルの人全員そうだったんですけど、うん、まあ僕たちはちょっと音楽性的にプロになれないんだと、うんうん、最初から、うんうん、なれないんだ決めつけ、はい、なんで、はあ、なんですけど留年しまして、はあ、あの4年生で、はい、でそうすると、まあ、多分留年したら就職って不利になるだろうなと、なる、ね、あ、まあ、よく分かんないですけど、そう思って思っちゃった、はい、はい、で就職は不利だと、はい、じゃあどうしようって思った時にもう一個の道である、はい、じゃあもうミュージシャン、もう一個の道ってそうですか、はい、仕事、いろんな仕事あるのに音楽ってことですね。そうです、まあ一番やりたい、あの、うん、やりたいことね、そうですね、うん、音楽だったんで、うん、なので留年して6単位ぐらいしか、はい、あのが足りなかったんで、うん、もうほぼ1年練習してました、うん、あ、まあそれ偉いのか分かんないですけど。じゃあまあと言いながらも、なんかその後にプロになるためのこうつてがあったとかっていうのはあったんですか？
まあ、つてというか、まあ、知り合いでそういう、うん、2,3 人、うん、その道に進む者がいたんで、うん、そういう友達にもうちょっとこう僕も、うん、なんかこんな感じで始めたよって連絡、うんうん、してつつで、あとは、まあ、さっき言ったジャズのお仕事ですかね、うんうん、でジャズって結構ちょっと語弊あるかもしれないですけど、うん、敷居が低いというか、いや高いとこは高いんですよ、うんうん、だけどその街のジャズクラブ、うん、まあそのセッションというかね、かうんうん、それはその時は どの辺に出てたんですか。あ、それ東京ですか。東京で、うん、あの荻窪なんです。はい、はい、荻窪だったらね、中央線沿いにね、いろいろね、うん、ちなみにその頃でいいですけど、どれぐらい、20年ぐらい前ですか。まあそうですかね。その頃ぐらいって一晩でいくらぐらい前ですか。ぶっちゃけ一晩で、一晩というかその1回のセッションで、いやもうだから数千円とかのことも多くて、うんうんうん、はい、なるほど、数千の時、はい、じゃあまあまあそれとはいえ、まあそれじゃなかなか生活もできないじゃないですか、プロと、まあ言えるかもしれないし言えないかもしれない、はい、そのもう少しこうフィールドをこうポップスというか、はい、そっちにシフトし始めたのはそのあとどんな感じでシフトしてたんですか。うん、まあそれもなんだろう、でそのジャズの仕事も、まあ、僕も結果的にそうですけど、はい、うん、ポップスとつながってるミュージシャンもいっぱいいる、まあ、そうですよね、うん、なのでまあそういうとこからも、うん、じゃあ今度ポップスのちょっと伴奏やらないっていう誘いがあったりとか、うんうんうん、はい、あと先ほど言ったような、うんうん、まあ、別の方向の友達とかのつてで、はい、なんか、まあ、ポップスの、まあ、伴奏ですよね、はいはい、をやるようになって、こうサポートだったり、ね、こうなんかの 番組のあれ、はい、まあ当て振りとか、当て振り、そうですね、ね、当てちゃうやつですね、とか、はい、まあいろいろですね、はい。あ、それでポップスフィールドにどんどん行くようになる、ね。そうですね。はい。じゃあその中で、まあもうここが順番時系列がどうなのかわかんないですけど、はい、まあ先ほど冒頭にあったあの漫画、あ、はいはいはい、あるある漫画。あるある漫画。そこにちょっと話を持ってきたいんですけど、はいはいはい、あれは、まあ確かにもうみんなあるあるで分かってるんですけど、はいはい、まあああいうものは、まあ昔なかったわけではないけど、うんうん、あまりこう見たことはなかったんですけど、あれはいつ何のきっかけで、あれは、まあ、7、8年ぐらい前なんですけど、うんうん、それまで漫画全然書いてなかったんです。はい。で、まあ、小学校の時ちょこっと書いてたぐらいで、うんうん、その後ずっともう絵なんて書いてなかったです、うん、はい、でもまあちょっとあるあるをよく、うんうん、文章で投稿する方っていっぱいいるじゃないですか、はい、うんうんうん、で僕ちょっと4コマ漫画にしてみようと思って。なるほどなるほど。なんかそれはツイッターとかで、ツイッターで、うんうん、でまあ普通にあの紙に文字、うん、あペンで書いたみたいな感じで、うんうん、なんかあの確かリハーサルで対バンで同じパートのやつがいたら頑張っちゃうとかそういうまあ将来やつをあの書いたような、はいはいはい、でまあ2人ぐらい友達が面白いねって言ってくれて、うんうん、2人ですか。2人全体で言うと2人なんです。なるほど、はい、気を良くしてちょっと次の日も書いてみたんです、うん、気まぐれで、はい、そしたらまた 3人に増えたのかちょっと忘れたんですけど、はい、まあそんぐらい反応があって、うん、ちょっとこれは面白いからちょっともう少し書こうと思って、うん、30日ぐらい連続で、うん、毎日毎日、はあ、これやっぱ後々で振り返って大事だなって思ったんですけど、うん、でその毎日書いているっていうのを、うん、でまあアップしてたんですけど、うん、でとある友達 の、うん、あのパーカッショニストの女性が、うん、あのキーボードマガジンの編集部の人に、うん、なんか私の友達 の、はい、あのヒロ君っていう子が、うん、あのキーボードあるある漫画書いてるよって、うんうんうん、言ってくれた。はい。じゃあその編集者の方が、うんうん、K さんですね。うん、もうやめちゃいましたけどね。はい。がうちでなんなら書きませんかと。え、連載ですか。連載です。あら、こんなことあるんだなと。はあ。うちで連載っても別になんかそういう雑誌ではないですけどね。なるほど。前例も多分なかったと思う。ないですよね。はあ、なるほど。じゃあそれでやるようになったんですね。そうです、ね。まあいわゆる仕事としてみたいな、ね、原稿料いただくみたいな、ね。本当そうです。初めてですね。はあ。そうですか。あれはちなみにですけど、はい、4コマぐらいの場合、はいはいはい、制作時間ってどんぐらいなんですか。ネタがあった場合あったらまあぶっちゃけ1時間ぐらいですよね。でも別にそういう作風ですもんね。あ、そうです。別になんかこうね、
本業の人がやる感じってではないんですもんね。どっちもあって、うん、あのおかあ時間かけたくないっていうのもあったりして、うんうんうん、であとどっちみち時間かけても絶対うまいはかけないのそうですか。あの方の意味で、うん、ああいうスタイルになりました。親しみやすいというか。あ、まあそうです。なるほどね。ああなるほど、はい。とはいえちゃんと形になって電子書籍として ね発売されてね。はい、ありがたいことで買ってください。ああなるほどね。あとでこうあのこう出ますからはいね。ああそうなんですね。はあ。でも あの漫画のスタイルだと、はい、なんかそれを例えば物販の何かにしたいとかそういう話とかないですか？どっかアーティストとか。あのうちのところの あのあるキャラクターにして出したいんだけどとかっていうのはないんですか？ないですね。あそれあごめんなさい、それやればいいんじゃないですか？その別のアーティストの、そのなんか物販のとあれとしてなんかあるある漫画で。お誘いが来ないのじゃあここまで。あそうですね。あもし、ね、そういうあのうちのアーティストをこの、ね、漫画化したいとか。そうですね。うん、いやでもあるかもしれないじゃないですか。例えばその解放とかの中のやつで。やりたいですね。なんかもないですよ。あなかったんですね。それね。ないですね。あってもいいような感じですけどね。違う分野で書いてくださいっていうのは、うん、あの絵でね、絵で、うんうん、はい、あるんですけど、あなるほどね、はい、でも音楽でねそういうのなくもないじゃないですか、あなるほど、ちょっとまた話本当前後したんですけど、はい、そのまあそんな漫画の活動もしつつ、はい、ご自身のね、はいはいはい、そのユニットというかグループもやってるじゃないですか、はい、おとぎおとぎですね、はい、今ねあのクラウドファンディングやってる、まあ、もう今大成功なんですね、はい、今の時点でも結構ね集まってましたけど、あのまあクラウドファンディングのその考え方もいろいろね、はい、人いると思うんですけど、あのヒロさん的にはどういう、はい、そのもうちょっとあれ何回目ですか？初めて。あ、どういうイメージでした？クラウドファンディング。なんか結構周りで、まあ、最近本当増えてる。そうですね。はい、結構まあ僕もそうだし周りの人も言うんですけど、うん、最初は正直あんまりイメージ良くなかったです、うん。そのお金を直接集めるとか、うん、まあ、ダイレクトすぎるみたいな、うん。しかもお金集める時点で、うん、ちょっとまあミュージシャンのその今までのなんていうんですかね。今までのイメージよりもちょっとなんちょっと直接的すぎるっていうんですかね、うん、お金に対して。うん、なのであんまりいいイメージ持ってないかったっていう人が多いし、うん、僕も思ってたとあったんですけど、うんうん、でもその始めるたまたまですけど、うん、その、まあ、10日ぐらい前とかにいろんな人から事例を聞いて、うん、すごいカジュアルに相談で集めて、うん、でもなんだろうで、まあ、成功してる、うん、回ってる、うん、っていう例をたくさん聞いて、うん、まあ、確かになんか、うん、なんか高額のお金を、うん、どうかお願いしますみたいに、うんうん、だからあれですよね、その目標がその200万とか300万とかね、まあそういうのだとね現実的な感じもしませんもんね、うんうん、そうじゃなくてもうちょっとあの現実的にその出資してくれる人がイメージできやすいってことですよね、はい、例えば CD 作るんだったら例えばまあ50万とか100万とかぐらいとかって話ですよね、うん、じゃあと言いながらもそうあのその見せてもらったんですけど、はい、中にあんまりこう CD がないじゃないですか、あいわゆるリターン俺そうですね、あの大体の人は基本がその CD があって、はい、その後に何かっていうのがあるけど、はい、そういうのではないけどそれはあえてまた CD は CD でその買ってくださいっていうことですよね、そうですね、うん、これもまあ本当正直なところ、うん、まあお店で買ってくださる方が、うんうんうん、お店も潤うし、うんうんうん、でお店の我々に対する評価もまあ上がるので、うんうんうん、ブランディングですよね、あそのね、ありがたいところもあるし、うんうん、であとはまあクラウドファンディングってその CD を作るから、うん、その CD を、うん、あのお礼にあげますっていう必要はなくて、うんうん、そうですね、なので他のものをお礼にするからリターン、うんうん、なるほどね、でも見ると多分そのファンの人だったら、はい、こうちょっと嬉しいような特別なものだったじゃないですか、はい、もちろん全く関係ない人には全くのもんだけど、はい、でもそういうものが、はい、そのアーティストをファンがこう支援するっていう意味での意味合いだから、それに賛同するかしないかでの話ですけど、ね、皆さんね、なんかこうね、そういう一点物的なものとかね、スタジオライブとかね、そうですよね、なかなかこの味わえないものね、じゃあまあそれでやって、じゃあ今後はわりかしあの形を取っていく可能性は高いという感じですね、そうですね、ただなんかスタジオ今回、うん、スタジオライブの招待っていうとかや、はい、いろいろあったんですけど、はい、次の今回ファーストですけど、はい、セカンドをいつ作るか分かんないんですけど、はい、また近々に作るとして、はい、またスタジオライブご招待ってやってもどれだけ、まあでもいろいろね、うん、あるライブじゃなくてもね、いろいろあるじゃないですか、なんかレコーディングに参加とかよくあるじゃないですか、みんなで、はい、みんな歌うところ、みんなで最後サビの最後みんなで歌うところとか、クラップとか
まあ、いろいろやってる人もいるから、いくらでも、なんか、毎回その、なんて言うんだろうな、ちょっと僕が思うのは、一回だけだと、なんか逆になんか、なんだろう、企画ものっぽすぎる気がするんですよ。もう、うちは基本クラウドファンディングで、作るよって人がいてもいい気がするんですよ。全然そこは抵抗なくて、支援してくださる方がいらっしゃれば、全然。なんか、それでもいいかなって気はして、そうした方のがなんか買う人もなんかどこで買ったらいいのかとか、この人たち今何やってるのかっていうのがなんかいろんなところに今って情報があるじゃないですか。それよりはそこのなんか見て、なんかブラウドワーニングとか見て、アプラットフォームはキャンパーですか。そうだよ、キャンパーですね。まあいろいろ今ありますけど、まあね、そういうので、あ、今こういうことやってるのね、あ、それでこういう風な感じだから分かりやすいからありだと思いますけどね、はい、なんか毎回毎回クラウドワーニングでも別に、なんだろう、持ってるわけじゃないかったとしたら、はい、全然それでね、いい気しますけどね。なるほど。じゃあ、まあ、あれですよね、今後、例えば、まあ、あれ、そのやつは MV 作るとか、そういうのもあるあります、あります。その、あれも入ってるってことですか。入ってますね。MV 作るだけではなく、まあ、プロモーション費用、ね、うんうん。そういうことですね。うんうんうん、まあ、地方に行く、うん、旅費というかね。うんうんうん。なるほど。まあ、その、おとぎ。はい。やっぱ今後もうちょっとこう知名度を上げたいっていうのはもう本心ですよね。まあ、ただどれだけの、うん、そこに努力を注ぐかっていうのが難しいところであるんですけど、そのおとぎはもう漫画になってるんでしたっけ。あ、でも漫画しました。これもクラウドファンディングの、リターン、リターンの一つで、特製結成秘話という。ああ、なるほど、別の冊子があるんですよ。なるほど、なるほど。もうフル活用してるわけですよ。なるほど。そういうことで、わかりました。もうね、もう、いろんなね、活動の仕方があると思うんですけど、まあ、作家なら作家なりに、プレイヤーならプレイヤーなりもあるんですけど、まあ、一つのことだけじゃなくね、はい、いろんな、ね、ミュージシャンとご紹介しましたが、ハイパーメディアクリエイター。そうですね、某 SNS のプロフィールは、ハイパーメディアクリエイターっていう。ね、はい、まあ、だからいろんなことをね、別にね、まあ、僕もこうやって動画とかもやってますけど、今日はね、いろいろね、な企画で、その漫画から始まりましたけどね、そんな、ね、漫画も好評で、ご自身のね、グループおとぎも、はい、好評のね、ミュージシャンのヒロヤさんでした。ありがとうございました。